皆さんこんにちは、BNN の小林です。今回は DIPS の効かせたい筋肉による使い分け方について解説をしていきたいと思います。実はこの DIPS なんですけども、上半身のスクワットとも呼ばれてまして、非常にね、大胸筋ですとか三角筋の前側とか、ね、上腕三頭筋とか、ね、この上半身のオス系のね、筋肉、ベンチプレスで鍛えられるような筋肉を、まあ、ベンチプレスと同じぐらい、ね、効率よく鍛えてくれる非常にいい種目なんですよ。まあ、自重でできる種目の中では非常に負荷も強いですしね。まあ、そういう意味で、ぜひぜひ、ね、できるようになっていただきたい、やり込んでいただきたい種目の一つでもあるんですけども、実はこのディップスですね、ちょっとしたフォームの違いによって、大胸筋メインで鍛えるやり方と、上腕三頭筋メインで鍛えるやり方と、鍛え分けができるので、今回はその鍛え分けをするためのフォームについて解説をしていきたいと思います。でまずですね、大胸筋メインで鍛えるやり方、まあ、まず何も言わずにやってみますね。はい、こんな感じです。では上腕三頭筋を鍛えるフォームをやってみます。違いが分かったでしょうか。なんとなく分かった方も全く分からないという方もいらっしゃるかと思うんですけども、これからね、このそれぞれのフォームの違いについて解説をしていくんですけども、最初にやった大胸筋メインで鍛えるフォームなんですけども、大胸筋をメインで鍛えたい場合は、体が反ってしまうと大胸筋から力が抜けてしまうので、どちらかというと若干体を丸め気味にして、肩甲骨を若干ですね、開いた状態で、このね、両肘を近づけていく動き、上腕骨の水平内転という動きでリップスを行っていきたいんですね。なのでそのために、上腕骨の水平内転、肘を曲げた状態でやると、まあこういう感じですね。こういう感じで動かしていきたいので、そのためにはちょっと肩甲骨を開いて、体を反らせたくないので、膝はね、体の前に曲げる感じ、顎を引いて、そのね、ケーブルクロスオーバーをやるようなイメージでやってあげると、よりね、大胸筋にしっかり負荷が入るようになります。で、反対に上腕三頭筋メインで効かせたい場合は、肘を伸ばす、肘関節の伸展ですね、これをメインで行いたいので、さっきの大胸筋に効かせるフォームと逆のことをすればいいわけです。しっかり足は後ろで組んで、上半身まっすぐします。顔はまっすぐ前を向けたまま、肘を曲げ伸ばす。こうすると上腕三頭筋により刺激を、ね、集中させることができます、効かせることができますので、ぜひね、このフォームの違いを理解していただいた上で、ご自身の、ね、トレーニングを使い分けていただければと思います。はい、今回ですね、リップスのフォームの使い分け方について解説をさせていただきました。他にもね、じゃあこのトレーニングの使い分けはあるんですかとかね、この筋肉を狙ったこの種目のやり方を教えてください、そんなことがあればぜひね、コメントお待ちしております。それではまた次の動画でお会いしましょう。さようなら。